タンクの修理が完成したので動画を撮ってみたいと思います。まずはこちら側、こっちはへこんでなかった方ですね。こんな感じです。そしてこちら側が今回パテで直した方ですね。こんな感じ。それで今回 Amazon でポチったタンクパッドはこんな感じです。以上タンク修理でした。